まったく最近の子は立ちが悪いわねええ今回は多少危ない取引でもいいから若くて丈夫な男の奴隷をくださいなこの檻の子私と同い年で口減らしのために親に売られた良さそうじゃない顔を見せてもらえるかしらってあなたは 最近学校を辞めたクラスメイトの名前は何だったかしらまあいいわこの子を買いましょうおいくらかしらええー、思ったより安いのねじゃあ少し色をつけてあげるわその代わりここで汚れを落としておいてもらえます召使いにやらせてもいいのですけど お父様にまた奴隷を買ったことを告げ口されては面倒ですものあの人の小言は長いですからあらひどいわれよね悲しいわさて雑談はこれくらいにして早速見繕ってくださる早く家に帰ってしつけてやりたいわ大丈夫よほら耳を澄ませれば あいにくの雨だけれど雨音は悲鳴をかき消してくれるものよはいとりあえずその拘束は外してあげる <laughs> まずはさっき私に向かって生意気な視線を向けた分 <laughs> これはまだあなたがクラスメートだった時 愚かにも私の告白を断った分 <laughs> あなたは今から私の奴隷反抗的な態度命令違反その他私が不愉快に感じた言動その全てに罰を与えるから早くお利口になることね従順なペットになったら屋敷に入れてあげるからそれまではこの廃れた物置があなたの部屋よ にしても、見違えるほどに痩せ細ったわね元クラスメイトくん学校を辞めてしまったから聞きそびれていたことがあるのだけどどうして私の告白を断ったのかしらこれでも私本気であなたのことを好きだったのよ爽やかな風貌運動神経もよくてクラスの人気者そんなあなたが首をつけた従順のペットになるだなんて 想像だけで一晩楽しめるくらいドキドキが止まらなかったのにだから振られた時には本当に残念だったわねえんでそんなむごいことができるの私が権力に物を言わせて暴力事件をいくつももみ消している誰かしらそんな失礼な噂を流したのは大体 私だってバカではないのだからいたずらに一般市民を手にかけたりしませんわ私が手を出すのは自分の奴隷だけ外に漏れることはまずありえないしその噂は完全なる事実無根ねなんで今何でと言いました思ったより頭が悪いようですね 勇気を振り絞った告白をそんな根も葉もない噂を理由に無為にされたなんて普通に考えれば不愉快ですもの罰を与えなくてはさて改めて聞きましょう私の恋人になりませんか奴隷とは違い ちゃんと愛と快楽も提供すると約束しますがふ、うん <coughs> あなた本当にバカなんですね選択肢なんてないというのにやっぱりこれを使うしかないですかねそろそろサビがひどくなってきましたが使い慣れた道具で丁寧に壊してあげますね大丈夫です いくらでも叫んでくださいお屋敷は広いですしこの雨では屋敷の召使いにすら声は届きませんわあなたのその美しい声を私に独り占めさせてくださいね <laughs> さて今日はこんなものでしょうかさすがに眠いですし 続きは明日にしましょうそれでは、おやすみなさいえ今、ご主人様って言いました私のことをその顔見せなさい <laughs> いいです 実にいいですよその目プライドも尊厳も全てを踏みにじられて完全に屈服した人間の顔気が変わりましたまだやめてあげませんもっともっとその可愛い顔を私に見せてくださいでもその前にはい似合いますね私が悩みに悩んだ首輪ですもう出番はないと思っていましたが <laughs> 自分からお礼が言えるなんて偉いですね朝まで耐え抜いたらご褒美に私のここ艶やかな唇をあなたに差し上げますせいぜいちゃんと壊れてくださいね